はい、どうもこんにちは、カノコズマです。さあ、本日はジュラシックワールド新たなる支配者の感想を言っていきたいと思いますが、まだ見てない方はですね、ジュラシックワールドシリーズを見ておけば、ストーリーはついていけると思うんですけども、それと、ジュラシックパーク1、これもね、見ておいた方がいいですね。レジェンドたちが出るっていうのもありますけど、細かいシーンでオマージュシーンなんかもあったりするんで、なんでね、一作目もできたら見ておいた方がいいと思います。さあ、それでは新たなる支配者についての話をしていきたいと思います。まずはこのジュラシックワールドシリーズ、僕全部見てはいるんですけども、僕はその全2作どちらも非常に不満なんですよ。何が不満かっていうと、ワールドって言うけど全然ワールド感ないじゃんっていうところですよね。1作目は孤島の中の話だし、2作目は前半が孤島の中の話、後半が屋敷の中の話っていう、非常にちっちゃいミニマムの話っていうのが、それでワールドっていうのはもう詐欺だよって求めてるものじゃないんだよなという不満がありました。で、前作の最後でメイジーが、恐竜たちは私と一緒だからっつって恐竜をね、世界に放って、非常になんか残念な終わりでしたね。そのメイジーがやんなくてもオークションでね、もう闇に流れてはいるから、時間の問題だったかもしれないけど、いや、お前その選択はどうなんだと思うぐらいすっきりしないエンディング、すっきりしないことは別にいいんだけど、ただ上手くないっていうことが、非常に残念で、どうしようもなく恐竜が放たれてしまったという流れだったらね、良かったんだけど、ね、ジェフ・ゴールド・ブラムのさ、ね、ジュラシック・ワールドの始まりだとかね、本当あれも全然上手くないし、なんだかなという感じだったんですけども、今回の新たなる支配者の最初でですね、恐竜が世界に放たれたことでいろんな問題が起こってるっていうのをこうニュース映像で流れるんですね。それはその前作のやってしまったことの結果がここで流れるっていうこと自体はいいんだけど、そこでね、終わっちゃうんですよね。確かにその現代社会で恐竜が出現したところで、それ現代兵器でなんとかなるだろうから、そこまで問題はね、大きくならないっていうのはわかるんだけど、でもちょっとやっぱ物足りないっていうか、やっぱりその俺の求めてるジュラシックワールドじゃないんだなっていう、そんな始まりでした。そして、メインキャラクターたちのオーウェン、クレア、メイジ、この3人が田舎でも細々と暮らしてるんですけど、彼らの暮らしている近くの森の中に、そのオーウェンの相棒の恐竜であるブルーが住んでるんですよ。でもその前作の炎の王国の最後で、ブルーは、私は檻には帰らないわと、自由に生きてくのみたいな感じでさ、その去ってったわけじゃん。まあ近場に住んどんのかいっていうね。なんだろうね。ね、俺、実家出て一人暮らしするよっつってさ、それで近所に住んで、で、まあな頻度で晩飯食いに来るみたいな、もうそれ自立したって言えんのかっていう。 前作のあれ何だったんだって感じになっちゃうから、いや、ほんと近場に住むっていうのは、それちょっと俺どうかなと思うんですけど、そしてメイジーと、ブルーの息子がその悪い奴らに捕まってさらわれてしまうんですね。お互いの子供がさらわれてしまうという似たような状況になってしまって、で、オーウェンたちはそのメイジーを救うために、マルタ島に乗り込んで、で、そこで悪い奴らと一悶着をして、で、恐竜に追われながらその街中をバイクでチェイスするっていうシーンになるんですけど、ようやく見たかったジュラシックワールド。 こういうのをね、俺はやっぱジュラシックワールドっていうからにはね、これは求めてたの。やっぱその街中に恐竜が現れるってね、この異質な感じをね、俺はずっと求めてたのよ。追われながらも恐竜にね、食われたりするようなシーンがあったり、そう、これがね、良かったよ。だからね、このシーンがね、最後までね、ずっと続けばいいなって、そう思いました。そして一方、アメリカの中西部では、大量発生した巨大イナゴによる農作物被害がとんでもないことになってるんですよね。すごい量のイナゴが農作物をね、食い荒らしてまして。で、どうやらこれには、そのバイオシン社という巨大企業が関わってるというね。彼らが悪の組織なんじゃないかってね、そういう展開になってくるんですけども、まずね、この巨大イナゴ、イナゴの大量発生した映像っていうのは、確かにすごいんですよ。気持ち悪いなって感じですごいんだけど、ただ、やっぱこっちは恐竜映画見に来てるんですよね。別にイナゴ映画見に来てるわけじゃないから、あ、
やっぱそこでも求めてたものじゃないんだよなと。まあ確かにジュラシックパーク1から遺伝子の話はしてましたよ、ね、前回の炎の王国でもねクローン出てきたしずっと遺伝子の話はしてんだけど、イナゴってさ、なんかそこはせめて恐竜にしてよって思いましたね。まあもしかしたらねイナゴとかねバッタも祖先は恐竜かもしれないけど、ね、その現実問題をねその取り入れてもしんないけど、なんかその軸がブレてるっていうか、なんでイナゴなんだっていう非常に残念でしたね。そしてその後、バイオシン社の研究施設でもあるバイオシンサンクチュアリーへと向かうんですけど、まあその秘境の森の中っていう、まあ正直今までとあんまり絵面が変わらねえなっていうところに行くっていうのが、まあやっぱりがっかり、ワールドっつってんのに結局またそういうとこ行くんかいっていうのはまず非常に残念だし、サンクチュアルに行ってそこでこうレジェンドたちとね出会って恐竜に追われたりとかするんですけど、まずねこのジュラシックシリーズの魅力って何か、それはですねモンスターパニック映画だっていうことですよ。やっぱジュラシックパーク1がねスピルバーグが撮ってるからねそういう雰囲気ないかもしんないけど、いやでもスピルバーグはさそもそもジョーズで出世してんだから、モンスターパニック映画のね流行りを作った男なんだから、そらねジュラシックシリーズはモンスターパニック映画なのよ。でそのモンスターパニック映画の面白さって人がどのようにして食い殺されるかってやっぱここなんですよ。悪趣味かもしれないけど、やっぱねそこが一番ね見どころなんですよ。実際やっぱスピルバーグもジュラシックパーク1とロストワールドでしっかり見せなくてもまあまあえぐい殺し方っていうのを結構してるんだよね。ロストワールドのオープニングなんかまあまあひどいしね。でもこの、まあ、特にジュラシックワールドシリーズから分かってないというか、何が分かってないかっていうと、そのワールドからなんとなく感じてた悪役しか死なないっていうところ、特に前作の炎の王国あたりからその悪いやつは、まあ、最終的に恐竜に食われるっていう、それ自体は別にいいですよ、その留意も下がるし、でも悪いやつしか死なないってなるとやっぱ緊張感がなくなってくるんだよね。でしかも今回さ、まあ、そのメインキャラクターたちもそのオーウェンにしろクレアにしろなんか絶対死なないし、むっちゃ屈強なイメージも出来上がっちゃってるし、でそこにこのレジェンドたちが加わっちゃうとよりこいつら死なないだろうなって感じがするじゃないですか。誰がどこで死ぬかわからねえみたいな、そういう緊張感がないのよこのジュラシックワールドシリーズって。やっぱ残念だだからやっぱりねそのやっぱジュラシックワールド1からずっと感じてた、そうじゃねえんだよなと、求めてるものはそうじゃねえんだよなっていうのでずっと来てる、そんな残念なシリーズでした。ということでね、まあその作品としては正直その見たかったジュラシックワールドではなかったなっていう感じなんだけど、ただ見てて飽きはしないんだよね。まあなんだろうね、やっぱりその USJ のアトラクションにもなってるだけあって楽しいは楽しいんだよね。なんかやっぱりそのアトラクション的な感じっていうのかな、うん、まあそんな細かいその人間ドラマみたいなものもね正直そんなないから、割とずっとね恐竜と格闘してるのが多いから、今回2時間3時間近いのかな、結構長かったと思うんだけど、そんなにこう時間感じるような作品ではなかったから、まあ見ててねそうアトラクション的には楽しいよとは言える。そうね、そうねやっぱりねシリーズ化って難しいと思うんだよね、うん、やっぱりそのレギュラーキャラとか出てきちゃうと死なないだろうなって感じしちゃうし、うん、モンスターパニック映画としてのね部分がね、うん、できなくなっちゃうから、僕は正直求めてない感じだなっていう非常に煮えきらないけども、ただまあ見てる分には楽しいっていうか飽きはしないよって感じの映画でした。ということで今回の動画これで終わりたいと思います。また別の動画でお会いしましょう。お疲れ。